先に問題です。次の文章の空欄1から4に適切な語句を選びなさい。この度、情報強化受験対策研究会とコラボさせていただくことになりました。2022年度から全国の高校でプログラミング、データ活用、ネットワーク、セキュリティなどを学ぶ情報1の科目が必修化されます。さらに2025年から大学入学共通テストの教科として追加され、国立大学入試では英語、数学などと同じく原則必須科目として扱われることが決定しています。しかし現状は情報教科の参考書、問題集はほとんど発売されておらず、教える側の指導体制なども問題視されています。そんな中、情報教科受験対策研究会では情報1の用語集、情報関係基礎の過去問集などをパイオニア的な存在で作成をしています。情報強化を盛り上げたいというお互いの気持ちが一致し、コラボさせていただくことになりました。情報強化受験対策研究会から提供いただいた教科書レベルの確認問題と、私の方で作成している教科書の解説の内容を紐付けながら1問ずつ動画解説をしていきます。情報強化受験対策研究会では情報1の用語集、情報関係基礎の過去問集なども安値で販売していますので、興味がある方は概要欄にあるリンク先より確認いただけると幸いです。それでは第1問目の解説を始めていきます。次の文章の空欄1から4に適切な語句を選びなさい。まずは事象や現象を数字や文字などで記号化したものを、こちらの方はデータと言います。例えば気温が23度、テストが5点、降水量が5ミリなどが挙げられます。ただこれだけですと、だからどうなのという意味がわからないですよね。そこでデータに意味や価値が付加されたものを情報と言います。例えば、昨日に比べて気温が下がったなどの気温のグラフなどが挙げられます。そして情報を分析し、蓄積したものを知識と言います。例えば、北半球と南半球の気温の比較などが挙げられます。そして、知識の記録、伝達、保管などを行い、情報のやり取りを媒介するものや装置のことをメディアと言います。メディアにはいくつか種類があって、情報の流通範囲を拡大するメディアのことを電波メディアと言います。例えば、文字、記号、音声、静止画、動画などを表現のためのメディアと言います。そして空気、電波、電線などを伝達のためのメディアと言います。DVD、フラッシュメモリ、光学ディスク、紙などを記録のためのメディアと言います。これからも情報強化受験対策研究会から提供いただいた問題解説を増やしていきますので、チャンネル登録してもらえると嬉しいです。最後までご視聴ありがとうございました。